あの、あれな、やばい、動物というわけで、始まりました。第2回戦目です。はい。やっ、今回は、前回のようにちょっと言ってなかったルールとして、うんうん、この語彙カードを使って、質問以外の時にも雑談ができるっていうのをお見せしようかなと。うん。なんか例えばな、こう、やばいとかのカードがあって、まあ質問以外でもなんかあった時に、うん、あ、それやばいみたいなのを、そう、カードでお話ができるんですよ。なるほど。これも研究員のヒントになるから。うんうんうん。あ、どうも、ジルマンでーす。レイでーす。テルでーす。ということでじゃあやっていきましょう。はい。で、今回もセッティング済みなんで、うん、僕らもこのカードは知ってます。うん、で、これは一回お見せします。皆さんにね。今回こちらの動物です。うん。これを研究員レイに当ててもらいましょう。やっ、僕らも頑張ります。よし、当てられる。よし。うん。さて、どんなカードが来たかな。あー、でもこれいいね。うん。悪くない、悪くない。うんうん。では質問です。ジールマンに質問です。はい。その動物の大きさは、一般成人男性と比べてどうですか？うんうんうん。ドン！ほー。つまり、でかいってことだね。そうだね。きっと。これこっちだね。うんうん。そう。ドンだね。うん。ドン！うん。一般成人男性は、ドン。うんうんうん。ドンぐらい、こっちは、うん、ではテルに質問です。はい。その動物の飛行能力はどうですか？飛行能力柔らかい。うん、柔らかい、柔らかい、ないんだろうな。ああ、きっとないんだろうな。皆無なんだろう。飛ばないと。なるほどなるほど。じゃあ引くのかな。そうだね。うん。あー、今じゃなかったな。ではジールマンに質問です。はい。その動物の水泳能力はどうですか？ではないよね。そこそこ泳げるんだね。ではテルに質問です。はい。その動物の食生活は、うん、ライオンと比べてどうですか？ライオンと比べてか。ライオンと比べて、薄い。薄い。それ尊い、それ尊い。尊い。ね。それ尊い。そう。じゃあ引きます。はい。なるほどね。はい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 。とジルマンに、うん、質問という形でいいのかこれ。まあ回答、回答します、うんうん。その動物はカバですか？違います。カバではない。うんうんうん、なるほど。決して飛ばない動物で大きい、そこそこ大きい。うん、ドンとしてるから。なこれ、うん。ドン。うん。キザクラぐらい。じゃあテルに質問です。はい。その動物の陸での速さはどうですか？あ、陸での速さも強い。尊い速さに比べたら、うわぁ。このコンボ間違いない。俺もこのカードは来た時に、それが来た時に使おうと思ったけど、こっち来たから、今これ言えるよ。いや、今使いたい。やっと言えた、俺も。これ言いたかったんですよ。これ、その姿エモいよね。もうエモいね。エモいね。すごい。なんだったらってもう、あの、しかも、これもう、おしゃれだもんね。あ、おしゃれ。おしゃれなんですよ。おしゃれだね。おしゃれだよね。これ結構おしゃれだと思う。おしゃれだね。じゃあ次のターンまで一回引いてから、そうね。もらいましょうか。うん。はい。では、回答します。はい、どうぞ。その動物は、シマウマですか？違います。あー、違うわーだと思ったのにな。違います。おしゃれじゃん、おしゃれじゃん。ゼブラ柄だからね。おしゃれ、おしゃれ。おしゃれなんだよ。あの、
もうちょいラフかな。あー、うん、もうちょいラフかな。そうだね。ラフ、ラフって何よ。なんだったら、なんかもうこう、滑らかな感じ。そうそう、滑らか、滑らかで、おしゃれで、ラフで、で、うん、もう、わーっていう速さね。ねえ、もういい。ねえ、もういいね。あ、速さがわーか。これわー、はい、あ、これ最初違ったけど、うん、共通認識だしね。共通認識だと。そうそうそう。速さは強い。そう、速さ強い。強い。それを、こっちもう一回使うだからもう、わーって。そう。その動物は、はい、チーターですか？あー違うか。あー違うんですよ。違います。早いし。でもその、だそう、うん、薄いか、うん。薄いのか。肉食でもおしゃれよ。いやだからシマウマよりもラフなんだよね。そうそう、ちょっとラフ。そう、シマウマよりもラフ。シマウマよりもラフ。もうラフ、ラフ。これはすんごいわかるよね。すごいわかる。俺らは今ね、そう。そう、いや、これね、調査員側はね、そうすごいわかるんだろうね。すごいわかる。楽しそうでいいね。おしゃれがね、多分ね、その、意味が違うんだよ。そうさ、ね、捉えてる意味が違うんだよ、俺らの意味。そうそうそう。そう柄じゃない。うん。でもね、おしゃれなんだよね。おしゃれだね。これって言ったら、ああ、おしゃれだねって言われるよね。そうそうそう。テルに質問です。はい。その動物の、鳴き声は、うん、犬と比べてどうですか？な、うん、そうね。まあ、すごいかな。鳴き声はすごいのか。うん、すごい。うん、すごいかな。すごいという五感のせいで、どっちなのかが分からない。これむずいぞ。どっちもいい。何でも使えちゃうから。うん。で、引くのかな。そうですね。ジールマンに質問です。はーい。その動物の、うん。群れは、うん、人間と、人間と比べてどうですか？群れが？お、一つの群れが？一つの群れが、じゃあ人間の群れとしよう。人間の家族？家族、人家族。まあでも、人間の家族と比べたらでかい。ああ、そうね、でかい、うん。でかいね。ああ、ってことはやっぱ群れる生き物なんだな、これ。もうね。でかい。じゃあテルに回答します。はい。その動物は牛ですか？うーん、違います。牛じゃない。そう、あの、は、強いの、はい、強いんだよね。強いの、とにかく強い。速さが強いの。速さが強い。速さが、とりあえず聞こうか。うん、まあ、だんだんなくなってきたぞ。いや、とにかくこれ無理だな俺。いや、出る出る出る、絶対これ出る、絶対出る。そう、この動物ね、優しい。ああ、わかるわ。わかる。そう。でも怒らせたら強いよ、ね。ああ、怒らせたら強いの、確かに。動物だからね。そうそうそう。人間は負けるね。そうそうそう。ジールマンに質問です。はい、どうぞ。その動物は、東京ではどうですか？東京での、あれはもう、小さい。ああ、はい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 。うん。ああ、ね、東京ではちょっと弱いかな。ああ、そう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 。そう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 。では、うん、回答します。はい。その動物は犬ですか？ああ、違います。東京だったら、犬は東京だったら強い。めっちゃめちゃ強い。犬は強い。めっちゃ強い。なんだってさ、これで犬だったらでかい。うん、犬はでかい。東京で見たらでかい。うん、犬は。じゃあ、引くのかな？そうね。これ、そろそろないか。ああ、ラストだ。余計わかんなくなったな。いやでもね、シンプルにやっぱね、速さの強さ。そう、うん、ライオンと比べて、うん、その食べ物が薄い、うん、尊いの、うん、で、速さが強い、うん、で、うわーな生き物よ。うん、かすった、かすった、かすった。いやもうほんと、じゃあもう、もうほんとに、はい。その動物は馬ですか？正解。あー、あげたー。あげてちょうだい。ではそう、うま、シマウマって時に、いや違うんじゃーって、そっち行ったか。そう、おしゃれって、おしゃれは乗馬でしょ。そうそう、そう、乗馬だよ。乗馬だ。あと、たてがみの感じ。そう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 、そう、伝わるな。なんでだよ。で、滑らか、たてがみが滑らかなのよ。そうそうそう、乗馬がおしゃれなの。うん、でちょっとラフな感じ。シマウマと比べたらやっぱラフな感じ。あ、そこはわかるよ、それはわかるよ。うん、わーは俺のイメージ競馬だったよ。競馬。そうそう。強いって、うわー。そうそうそう。
いやもう本当そう。強いは完全にそう。強いは分かったよ。ポルトテルは完全にもう超共有種だ。そうそうそう。ちょっとおしゃれは。おしゃれは分かるよね。おしゃれの乗馬は分かる。おしゃれだよ。動物で言うなら僕相当おしゃれだと思うよ。お芝居の方がおしゃれじゃないか。まあまあ単体として。まあね。あ、危なかったね。残り4枚。危なかったね。ねえ、セーフ。いやー、首の皮1枚に繋がりました。イエーイ。よし、できた。